電気消して。仕方ないな。私の名前はミサト、どこにでもいる OL だ。よし、この調子でいけば今日は定時で帰れるかも。もう一息頑張ろっと。ミサトさん、めっちゃ仕事早い。ちょっと私の仕事を手伝ってもらえませんか？げ、ユイナ。ユイナは私の同期で、はっきり言ってちょっと面倒な存在だ。こんな風に人に仕事を押し付けて定時で帰るのは日常茶飯事。お願いします。今日は絶対外せない合コンが入ってるの。絶対外せないって、あんた毎回そう言ってるじゃない。はぁ、いいよ。これとこれをやっておけばいいんでしょ？ありがとう。次の合コンは絶対ミサトも誘ってあげるから。その口だけの約束ももう何回目よ。まったく。それでも会社の評価は悪くないから、お偉いさんの娘か愛人なのではと噂にもなっている。ミサト、災難だったね。ちょっと手伝おうか。アミ、ありがとう。本当にあの子、手が空いてて仕事を頼めそうな人を見つけるのがうまいよね。わかる。もう今日はさ、みんなで手分けして仕事を終わらせて飲みに行っちゃおうよ。いいね。そうと決まれば頑張らなきゃ。この通り、ユイナ以外の仲間はいい人ばかりで、それが唯一の救いだ。そんな感じで毎日それなりに平穏な日々を送っていたのだけれど、ある日とある異変が起きた。やっぱりおかしいな。何かあったの？なんだか最近、会社に置きっぱのファンデの減りが早い気がして。実は私も同じこと思ってた。私は化粧水だけど。嘘、私コンシーラー。ちょっと待って、誰かが置きコスメ勝手に使ってるってこと？オキコスメ、少しでも通勤の荷物を減らすべく、OL の中には職場にコスメ一式を置いておく人も多い。しかも全員見事に使われているコスメがバラバラ。減りが早いって言ってるの、仕事中に化粧ポーチごとトイレに置いてある人ばかりじゃない？ここまで来ると気のせいじゃないよね。待って待って。しかも使われてるの全部高いコスメばっかだよ。偶然でトイレに置きっぱなしにしていたコスメが高いものばかり減りが早くなるわけがない。うちの女子トイレ、この部署の人しか使わないよね。だから安心してコスメを置いておけると思ったのに。本当に誰かが犯人ならちょっと気持ち悪いよ。何かあったの？ユイナ、トイレに置きコスメしてた人が誰かに使われてたっぽいんだよ。そんなことあります？でも明らかに最近減りが早いんだって。でもそんなあやふやな憶測で犯人探しする方が気持ち悪くないですか？もしかしたらちょっと間違えて使っちゃっただけかもしれないし。いやいや、全員自分の化粧ポーチに入れておいてるんだから間違えて使うなんてことないでしょ。何せよ、私は犯人探しなんて反対です。一緒に仕事する大事な仲間だし、疑うの嫌だもん。それはそうなんだけど、ユイナ、なんかちょっと怪しいよな。